守備はだいぶ慣れたな。うん、で勝ち時上げて、弾丸団子を手に入れた。だって剣豪の力、これなんか経験値上がるんすかね。ここで相手合併したら草合併とかそんなことあんの。都の一大事にござる、やめて。うん、同盟とかさ、合戦を行った。だってあ、よかった、武田君が滅んだ。だって意外だな、武田の方がなんか武田の方がさ強い印象あるんだけど、俺上杉より。うん、まあいいわ。でこれ筋力強化されて、刀、剣豪の信頼度が上がりやすい。だってこれ持ってるだけか、多いんじゃないの。めっちゃいいことありそうやん、強くなってる。まあでも山本勘介が加わっただけでしょ、全然大したことないよ。あいつ片目見えないからさ、独眼竜で。山本勘介と伊達政宗が手組んだら面白いのにな。さっきコンビニに行ってサンドイッチ買ってきました。さあこれに勝てば天下統一や。オッケー、3点取ってくれた。あ、もうそのまま勝ってお願い。もうボール勝ちして、うわー、まあいいや、勝ってるだけでもありがてえわ。いけるぞこれ。ああよし、島津のおっちゃんと徳川のおっちゃん、いいコンビかもしれん。よしいよ、こいつら5番、これ5番なのにあれだな、大したことねえな能力的に。オッケー、取れる、取って、うわまあいい。取って、ああもう間抜かれちゃった。そりゃ苦戦するわ CPU。 あ強いからな、取れ、うわー、いや待て、うわー、今直接セカンド投げときはセーフだったかも、やばい。ああ村上義こいつなんかヤクルト村上みてえな、あいつ戦国武将みたいな見た目してるよな。なんで落下地で表示されへんこのゲーム、危な。とりあえずマジ抑えてくれ。ボール玉で釣りまくろう。よし、なんだこれ、雨粒系持ちか。やめて、もう強靭で打つのだけやめてくれ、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 やめて、やめて。よし、オッケー。マジか、取って。あぶねえ、あぶねえ、ナイスキャッチ、こう見え、さすが。さすがパワープロの。飛行士、ピッチャー変えてきたか。あと1点取らして、マジで1点差でちょっと心細い。落ちと、いやーフライか。マジ全然打てねえ、打ててねえから打ちたいんだけど、そろそろ。これノースリーだからちょっと一球見逃すわ。そういうサインだからこれ。やべ、
もう2アウトだしちょっと強振でって思ったらこう見えか、まあいいや。いいなこの BGM。 抜けてし、カット打ちの天才やなこいつ。なおえかねえちな、いたなこんなやつ。これ実は7回から始まって7回に俺が撮ってるとかそういう説ないっすか。ああちょっとまあとりあえず勝とう勝とう、ああとりあえず勝とうぜ。ああうわこれなんで左投げなんだよセカンド、まあいいや。ああ山本ま、山本寛介バケボンじゃんこいつ。弾道4パワー A ミート A とか、えマジか。ああもう打たれちゃったよ、やべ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 。まあ同点だしね、まだ負けたわけじゃない、まだこっからよ、まあ、そう来なくちゃな。ああ面白くねえよな、やっぱそう簡単に勝っちゃう。それが野球よ、取って。よし。うわー、こいつもパワー A、ミート A かよ。ただ弾道が3っていうね。打力に特化してるチームだからさ。やめて。ゲッツーは無理だ、1人だ。ただ5番以降はそんな大したことない。ちょっと高め投げねえ方がいいな、こいつらパワーで普通にヒット打ってくるからさ。よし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 、オッケー。あぶねえあぶねえ、そういう時に点を取るのが俺なんだよ。よしまずはヒット。マジこっから集中しよう。うん、オッケー。あー惜しい、やめて。ファールか。やめろよそっち飛ばすの。37か、どうだ。あーファールか。ツーストライク追い込まれてんだよな。あーなんかこのシリーズマジでふわっとしてるような球が。抜けて、あーダメか、やーべー、まずいまずい。なにこれ特別延長って聞いてねえよお前、マジか。これまずい、サドンですか、やばいこれ。あ、オッケー、これはさすがに進まないよな、特別延長なんてあんのか。よしよしよし、オッケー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 。うわマジか、ボール球、あーやべ、ふらしたつもりやったのに、こいつらマジで押し込むなよ。いやこれやばい、やめて、デッドボールやめてお願い、ピ
くりした。よし、まあ、2点だったらまだあるある、まだある。うん、本田忠勝来た、一番来てほしいバッター来たな。どれやざまみろお前、弱すぎなんだよバカ。おめえらがな、天下統一にふさしくね、器してんだよバカ。お前消えろ。よし、はい、終わり。ざまみろ。よし、やっぱ俺は一球で決めちゃうんだよな、こういう場面で。